そういえばさ、消しゴムに好きな人の名前書いて使い切ったら両思いになれるっておまじないあったよね。今のうちに高木さんの消しゴムに誰かの名前を書いといて、トイレから戻ってきたらからかってやろう。さーて、誰の名前を書くか。もう書いてある。ロー、ロー、俺の名前じゃないな。西方、ほんといい顔するよね。しかも思い通りの行動するし。そんなだからついからかっちゃう。今に見てろよ高木さん、いつか絶対からかって恥ずかしがらせてやる。無理だと思うよ。大チャンスで2分の1を外すようじゃね。は？2分の 1? 何？教えない。